こんにちは。チベットテレビのテスモです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はインドのブッダガヤで第1回国際サンガフォーラムを開催されました。ダライラマ法王はポーランドのドナルド・トゥスク首相の再選を祝福されました。欧州議会は EU と中国の関係に関する報告書の中で国家宗教事務局令第19号の発布を非難しました。イギリスの議会でチベットにおける仏教と迫害について討議されました。ゲカン副議長は常任委員会の代表団を率いてデリーでの人権擁護活動を終了しました。ヨーロッパの統一ベトナム仏教協会はダライラマ法王14世の後継者に対する中国の干渉を非難しました。カンマシンゲ代表は新しく就任した在オーストラリアチェコ共和国大使を表敬訪問しました。インドのチベット支援団体の地域代表はグジュラット州で国際仏教セミナーを開催しました。今週水曜日、ダライラマ法王はビハール州のブッダガヤにある国際コンベンションセンターブッダガヤのマヤサロバルで開催された第1回国際サンガフォーラムに出席されました。伝統をつなぎ、現代を受け入れるブッダの教えに関する対話と題されたこのフォーラムは、パリ語、サンスクリット語およびチベット仏教の伝統を学んでいる人たちの間での継続的な対話と協力を強化することを目的としています。フォーラムにはタイ、ミャンマー、バングラデシュ、カンボジア、ラオス、スリランカ、チベット、ブータン、ネパール、ベトナム、台湾、日本、韓国、ロシア、モンゴルなど33カ国から総領長、住職、仏教機関の長および2000人以上の参加メンバーと招待客が参加しました。明日12月23日、法王はブッダガヤのマハボディストゥーパにて3日間にわたる国際サンガフォーラム2023に参加した代表団や一般の人々と共に世界平和祈願聖書に参加されます。法王は12月15日、世界中何千人もの信者たちの温かい歓迎を受けながら、インド北東部ビハール州のブッダガヤに到着されました。12月16日午前、法王はブッダが悟りを開いた場所として崇められている世界遺産のマハビハラ寺院を巡礼し、寺院内の仏像に祈りを捧げられました。法王は名高い仏像の前で敬意を表し、ナムギャル僧院の僧侶たちと共にブッダを称えました。Pray in front of this special Buddha statue and this very sacred place. So now, on our planet, including weather condition, things are getting difficult. So we are fortunate. Pray to Buddha. All difficult things can overcome. I pray Buddha, and because this is a special place, so any our prayer is more effective because of the sacred place. Thank you. ダライラマ法王はドナルド・トゥスク氏がポーランドの首相に再選されたことに祝意を表明されました。法王は祈りと祝福を捧げ、トゥスク首相がポーランド国民のニーズと願望を実現するために立ちはだかる難題に取り組む上での成功を祈られました。欧州議会は EU と中国の関係に関する新たな報告書の中で、チベットにおける中国の同化政策がチベット人の教育的、宗教的、文化的、
言語的権利を侵害し、チベットの文化とアイデンティティを脅かしていることを強く非難しました。報告書はチベットでの強制的な全寮制の寄宿制学校と幼稚園の即時廃止を求め、この制度を計画し実施した中国の関係者に対する制裁を求めています。報告書はさらにチベット及び中国の他の地域における信教の自由をさらに強制することを目的とした仏教活動場所に関する行政措置、別名国会宗教事務局令第19号の交付を非難しました。チベット事務所ブリュッセルの林人玄関代表は報告書を歓迎し、チベット人が直面する最も差し迫った問題に取り組んでいる欧州議会に感謝の意を表明しました。EU と中国の関係に関する今回の報告書は11月16日に欧州議会の外務委員会で採択され、2023年12月13日に欧州議会全体により賛成多数で採択されました。この報告書はリニューグループのヒルデ・オートマンス欧州議会議員を中心に作成されました。チベットにおける仏教と迫害に関する議会討論が宗教と信教の自由のため全政党議会グループの議長であり、民主党を裏で支えている人権担当スポークスマンであり、チベットのための全政党議会グループのメンバーでもあるジム・シャノン国会議員によって行われました。彼の構想はファウナ・ブルース、ジェコブ・リース・モグ、ケリー・マカーシー、キャサリン・ウェストの4人の国会議員によって支持され、12月14日のセッションで演説されました。ジム・シャノン議員はチベットにおける宗教の自由の深刻な状況についてのプレゼンテーションの一環として、イギリスにおけるチベット人の声を代弁しました。最近まで国際宗教自由連盟の議長を務めていたファンノン・ブルース議員は、42カ国が加盟するこの国際組織が12月の両親の主人として第11世パンチェンランマ・源流地域ニマを選んだことを明らかにしました。チベット亡命議会の常任委員会はドマツリンティカン副議長率いるメンバーであるゲシラランパ・ゴーラサンペンデ氏、ツァネッツァン・トゥンドゥタシ氏によって構成され、12月16日にデリで5日間にわたる人権擁護活動を成功裏に終了しました。デリでの最終日、代表団はインド下院議会のシュリファルク・アブドゥラ議員、鉄道委員会委員、社会正義権力強化委員会委員、文化観光省諮問委員会委員、外務常任委員会委員、情報放送省諮問委員会委員と会談しました。これらの会合に続き、ドマツリンテカン副議長が代表団を率いて、インド・チベット支援団体主催のチベットに関する講演会を行い、またラシュトレヤ・スワヤム・セバーク・サングのシニア指導者であり、インド・チベット支援団体の一番の講演者であるシュリ・インドレシュ・クマルシーと会合を行いました。デリでの粘り強い人権擁護活動の一環として代表団はデリ・ヴィダンサバを訪問し、開会中の国会で歓迎を受けました。代表団は水資源委員会委員長でインド連邦議会下院議員のシュリパバットバイ・パテル氏に中国がチベットでのダム建設を通じて水力発見を狙っていることを強調しました。この5日間の人権擁護活動でチベット亡命議会の委員会は党派を超えた20人以上の国会議員や大臣、その他の主要な要人と接触しました。今週の月曜日、中央チベット政権情報国際関係省のノジルマ大臣がパリ、ブリュッセル、フランスの3つのヨーロッパ都市への公式訪問を終えました。12月14日、ノジルマ大臣はフランス上院でのオールチベットグループのメンバーとの朝食会を1時間行いました。会議にはオールチベットグループの会長で上院議員のジャクリン・ユスタシュ・ブリニオ氏、上院議員のアニーク・ビロン氏、マリ・ミルシエ氏、サマンス・カゼボン氏及び秘書のティリア・ミヌエ氏が参加しました。また大臣はパリのジャン・リュク・ロメル副市長、台湾のフランスワウ大使、フランスのジャーナリスト及び作家であるペル・アントワヌ・ドネー氏と会談しました。
これらの会議ではチベットの問題とフランスのチベットコミュニティへの支援について話し合われました。今週水曜日12月20日から23日にかけてブッガヤで開催された歴史的な国際サンガフォーラムに合わせ、ヨーロッパ統一ベトナム仏教協会のティク・タン・ティエット会長とティク・ヌー・ディエン第2会長はダライ・ラマ法王14世の後継者に対する中国の干渉を強く非難する声明を発表しました。声明はさらに中国に対し、チベット仏教問題への干渉を止め、チベット人の信教の自由に対する権利を尊重するよう求めています。同様に彼らは国際社会に対し中国によって任命されたダライ・ラマ法王の生まれ変わりを承認しないよう呼びかけています。ヨーロッパ統一ベトナム仏教協会はヨーロッパに50以上ある仏塔のネットワークです。チベット事務所キャンベラのカマシンゲ代表は今週火曜日、オーストラリアに駐在のヤナタイラチェコ共和国大使を大使公邸に表敬訪問しました。会談でカマシンゲ代表はヤナタイラ大使のオーストラリアでの大使就任を祝福し、大使にチベット国内の情勢悪化について説明しました。グジャラット・サヒティア・アカデミーとアミット・ジョティカル博士財団は12月15日、著名なダリットの歴史家であり、チベット自由運動の熱心な支持者であったコーピージ・ジョディカル博士を追悼するため、初の国際仏教文化セミナーと博士の3回忌における書籍の発売を共同で開催しました。コーピージ・ジョディカル博士はダリットの歴史家であり、グジュラットにおけるアンベドカル運動の研究者でした。グジュラットにおけるチベット支援とチベット自由運動の創設者であり、インド・チベット友好協会の全国副会長でもありました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。